切れちゃった。いいよ、せーの、ぴゃー。お、いったいったいった、すごーい。あ、白ゴールです。早い。レングのなくなっちゃった、埋まっちゃった。足が気持ちいい。切れちゃった。滝のようです。あったね。遠く回りました。いいよ。おお、きれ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 、すごい。おお、きれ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 、すごい。私今日シェルですね。貝を着てるね。レン君クジラだし。すごくない？すごい。すごい。すごい。あ、暴走族マン来ました。僕も来ました。ハロー。トゥットゥ、いってらっしゃい。バイバイ。今ねね行くからね。よいしょ。はい、こちらです。あ、ねねはいらない。あ、すみません。おねねねね、ちょっとゆっくり行って、ゆっくり行って。ねねゆっくり。ねねゆっくり。どうですか？どうですか？電車は。楽しいですか？うん？よかったです。で、出発します。怖いですか？次ねねですかね、後ろは。こんにちは。どうですか？ちょっと動きませんね。あー、ちゃんと捕まってたよ。いいよ。いいよ。おお、すごいね。いいよ、気をつけてね。せーの。せーの、頑張れ。おお、すごい。赤いクッションの山ですね。火山のようだね。お、火山に、ね、お姉ちゃんが来ました。あら、僕はもういません。あ、火山に行く。ケイケイゴーゴー。じゃねゆっくりめ。カキカキだってすごいねこれ。バイキンもすごいねこれ。頑張れ頑張れ、いけ頑張れ。そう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 すごいすごい。頑張れ。すごい。ハローレン君万歳。あ、降りる。おお。今の気分はどうですか？お、今度はどちらへ？しかもこれ鏡じゃん。すごい。これ穴が開いてますよ。
実験です。バイバイ。滑り台しようかね。全然滑れないけどね。お、これも行くよ、せーの。あれ、どうぞーって。はい、お願いします。いいよ。いいよ、せーの。いやー、お、いった。すごーい。あ、そう、ゴールでーす。じゃ、次もう一回お願いします。はーい。じゃ、くるーっと、反対かな。はーい。逆ですね、これ、くるっと。これをこう、あ、違う。こうかな。はい、どうぞ。あ、いった。あー、いった、イエーイ。最後で、あれ、それまた逆かな。そう。はい、行ってください。お、いったー、イエーイ。早い、どこ行くのかな。どっか行く。どこかな。バイバイ、ゴーンしますよ。バック。ボール。いいですね。あ、ボールがありました。ねえ、何するんだろう、それ。くるくるって入れるのかな。お、すごいね。入れて、入った。すごい、レンガやってごらん。入ったよーって。ねえ、私も出してーって。これ、でも違うよね、多分ボールね。なんか誰か忘れちゃったんじゃない？あ、落ちちゃった。いいよ。はい、いいよ。あ、入れ。大丈夫？どこやる？いいよ。何これ？あ、ピアノ？すごい。いいよ、やって。もうね、早いね、レン君。なんかカエルの歌を弾いてみたら。ドレミ。あれ、どこ行くの？ありがとう。もらうね。はい、じゃあみんなで一緒にフィッシュを釣るぞ。えい、おー。もう一回じゃない。